近年、日本で暮らす外国人が増えていることが大きな話題となっています。なぜ話題となっているのか、一緒に紐解いていきましょう。出入国在留管理庁によると、令和元年6月末時点の在留外国人数は282万9416人で、前年末から 3.6% 増えており、過去最多を更新しました。在留外国人数は2012年末以降、7年連続で増加を続けているそうです。日本で暮らす理由は、仕事、留学、研修、文化活動、家族滞在など様々な理由があるみたいです。その中で、多くの外国人が、社会の安全性や平和的な雰囲気など、日本の住みやすい環境が理由だと考えているようでした。日本に住む理由として、他にもコメントが寄せられましたので、その一部をご紹介します。海外の反応。俺としては、より良い暮らしができるからだな。アメリカにいた時よりも体験できることとか、新しい発見みたいなものが多いし、自分の中では、平和な島だから、っていうのが一番。わーお、あなたたち、ほんとすごすぎでしょう。素敵なパフォーマンスでした。短期的には、日本が素晴らしい国だから。長期的には、家族や仕事などが理由になるはず。日本では、かなり効率的な暮らしができたり、日本にいるとレベルアップした気になれたりするから。効率的な公共交通機関、多くの美しい公園、美味しい食事、進んだ技術、伝統。社会にまとまりがある点も大好き。最高の食事と都市空間、そして高度な社会がある国。住みたくなるのも当然だろう。自分は日本に移住したいと思ってる。日本の興味深い文化の歴史や人的な交流に惹かれてるんだ。ガッチでは数十年前に失われてしまったものだから。日本で暮らした経験は過去に数年あるだけだけど、すごく快適な生活が送れたんだ。日本は自分が見てきた中で最も先進的な国だった。やっぱり平和なのは大きいよな。あと、日本人は礼儀正しい人が多いのも良い。日本の方が給料が圧倒的にいいから。カナダでは夢でしかありえないような額の給料をもらえてる。しかも東京でさえ地元よりも生活費が安い。ちなみに、とある統計によると、俺の出身地は世界で2番目に物価が高いとされてる。綺麗な都市、礼儀正しい国民、驚きが詰まった田舎、美味しい料理。僕の子供たちもきっと日本で過ごすことになるだろう。私の感想。海外の人たちから見ると、日本が安全ということが大きな理由みたいですね。普段住んでいると忘れがちですが、毎日安全に暮らすことができるのは、安全に暮らせるシステムがあるからですもんね。平和で安全に暮らせることをありがたいと思って、日々を過ごしたいものです。